始まりました。新作コスメランキング映画評論家の森夏と申します。そして映画ジャーナリスト旅行新です。どうぞよろしくお願いします。はい、まあいつもの通り始まりましたが、はい、第46回目になります。46回目、はい。その週劇場公開になる新作の中から我々ジョさんと僕は両方鑑賞済みの作品に絞って独断の合規制で毎週ベスト3を勝手に決めていこうという大変不遜な企画でございます。今回は7月15日16日17日の週の劇場公開作の中からベスト3を選出するということでよろしいですか。はい、ありがとうございます。まあね、ちょっと前回コメント欄常連河合さんの予告ハイライト1本が、はい、あとフィッシュマンズのドキュメンタリー、はい、映画フィッシュマンズだったという、はい、なるほどと、ね、思いました、はい、映画文脈ではなく音楽文脈だったわけですけど、うん、まあ、これはねでも本当好きな 人にとってはそれぐらい大きい、そうですね、はい、ものなので、はい、おそらく伝説な1本です、ね、いやもう本当に、はい、で河合さん82年生まれということなので、うん、フィッシュマンズファンにしてはややお若いかなと思ってたんですけど、うん、まあ、99年に一度活動休止しているのでね、うん、でもなんかコメント欄で、リアルタイムの後、うん、追体験的にファンになられた、うん、なられてもう20年ということで、うん、あ、なるほどと思いました。ちょっとあれなんですよ、フィッシュマンズ、まあ、僕割と20代の頃に、はい、ぶち当たった世代なんですけども、結構ね映画絡みで言うと、うん、ナイトクルージングっていう名曲があるんですが、はい、それがこう丸々流れる村上純さん主演のランデブーっていう、はい、1999年の中編映画があったり、うん、あとね、井口奈美監督が、はい、フィッシュマンズ大好きなんですよね。で、人のセックスを笑うので、はい、名作ですけど、はい、フィッシュマンズの元メンバーの博士さんと、うん、あとまたこうフィッシュマンズにね、ゆかりの深いマリマリさんによるカバーという形で、はい、マイライフとイカれたベイビーというね、名曲をこう使ってたりという流れもあって、まあそういうところでこう映画ファン映画とのつながりつながりもあるということを、をちょっとまあ今言っちゃっただけなんですけど、はい、そういう感じでございます、はい、あとねさらにコメント欄ではね、Life is Movie さんから、はい、サムジンカンパニー198とか東人会探偵東京ミッションの話はないのかと、はい、もう本当すいません東人会探偵の、はい、見てますね、ジョさんも、はいはい、インタビュー映像は、うん、もしかしたら来週公開する、あ、そうですか、はい、だそうです遅ればせながら、はい、遅れます、はい、はい、うん、サムジンカンパニーはそうだよね、はい、話してもよかったんだけど、うん、なんか世間話の中で、はい、ショムニみたいに韓国版ショムニでことを言ってるうちになんかあれか流しちゃったの。流しちゃった。トイックの勉強。そうそうそう。いや面白かったですけどね。はい、はい、うん、こうやってまあふわっとこう見てくださってる方の期待を裏切っていくという。もう本当申し訳ないんですけど、はい、まあ温かい目で見ていただければと思っております。はい。はい、でまあ例によってこの企画では勝目シネマクラブの本来で取り上げた作品と、あと例えば劇場パンフレットに寄稿した作品なども除外して、ベストを選出しようというルールをこれまた勝手に設けておりますが、今回はもうなしか。なしです。出たね、2回連続のなし。なしです。うん、僕もねちょっとパンフ書いてない2週枠珍しいんですけども、うん、本来でもやってない、はい、ただねこの今の動画撮る前に実はちょっと一歩変わり種の動画をね、はい、撮りまして、ね、某ワウワウドラマの、そうですね、久しぶりのドラマの回です。ドラマの回をちょっと僕の MC で、はい、かつべには何回も出ていただいている監督を、はい、名監督をお呼びして、うん、まあ1時間半ぐらい話したから、そうですね、1時間40分ぐらいですね、うん、ああそう、はいはい、やっぱまあ楽しい話だったんですけど、はい、それもまあ近日、そうです、近日、はい、配信する予定なので、はい、流していただけると思いますので、はい、それもなんか見逃し配信とかで見れるでしょう。そうですね、はい、ワワのオンデマンドで、ね、アプリもリニューアルされましたし、あ、そうですか、はい、だからこのね、そこの動画でも言ったんですけど、前はこうなかなかこう 見れないっていうこと、上を煽る形の環境が多かったんですけども、はい、今はもういつでも見れるっていうのがスタンダードになって、まあ、僕ももうそっちに合わせていいと思ってる派なんですよね、はい、やっぱりその方がありがたいよね。そうですね、はい、うん、いつでも自由に見れるっていう、そうそうそう、で選ぶのはこっち側にあるっていう感じ、時間のね使い方として、まあなんか全体的なライフスタイルがね、その今後多分こうなっていくだなと思いますね、うん、思いますよね、はいはい、うんうん、それはなんか僕としてはいい環境かなっていうふうに思っております、はい、でまあじゃあストレートに、ストレートで、まあ、今回ベスト3に行きたいと思うんですが、
前回もねすごかったんですけど、今回も全部1位相当。そうですね、全部1位相当、うん、はい。でどっかさ3部作みたいなイメージすらある。近いです。近いよね。近いです、本当にこの3本はね。そうだから、これがね同じ時期に日本公開になるとは、何か時代の必然みたいなものをね、うん、もうなんかナチュラルに物語ってるんじゃないかっていうふうにすら思いますけど、ね、そうですね、うん、まあじゃあ行きましょうか。行きましょうか、はい。ではまず今週の第3位、中国映画少年の君でございます。チラシはない、はい、そうですね、すいません、はい、今日はちょっとないということで、はいはい、少年の君はね、あのこれは、前回です、はい、全然前世みたいになってる、はい。そうだね、はい、あれかベスト5を発表した回で3位にさせてもらった。6月25日です、ね、さすがすごい記憶力、はい、すごいね。あのソウルメイトのね、はい、あの春英デレクツアン監督の、うん、あっちが2016年、そうです。でこっちが本当の、うん、少年の君が新作、新作で、まあ、新作で言っても2019年の映画ですね。あ、そうだね、2019年の映画でございます、はいはい。内容はどういうものかといいますと、まあ苛烈な受験戦争のね、はい、プレッシャーやストレス、その、まあ、閉塞から生じる、まあ、壮絶ないじめとかね、うん、まあ、あるいはそう、極端な経済格差や社会のレールから、まあ、こぼれ落ちた者たちの、まあ、荒れた環境みたいな、そういう戦場のような、うん、日常の中で、まあ、成績優秀でありながら、孤独な日々を送る高校生の少女と、ストリートでその日をごめんなさい、その日暮らしを送る、小不良少年が出会う、まあ、ガールミーツボーイの物語って感じですかね、はい、うん、はい。本国では、まあ、爆発的な反響を呼びまして250億円、はい、近い興収の大ヒットを記録と、はい。でこれ中国映画って言いますけど、まあ、中国香港、中国香港が作ですって感じですね、はいはい、うん。ここも、まあ、なかなかね、そうそう、なかなか、なかなか曖昧な感じになってきましたけど、はい、うん。で香港のアカデミー賞にあたる、まあ、香港で金蔵賞か、はい、金蔵賞です、はい。作品賞、監督賞、主演女優賞を含む計8冠を獲得、はい、総なめに近いよね、うん。で第93回2021年のアカデミー賞では国際長編映画賞に、ノミネートされて、これ世界的な注目を集めた作品でございます、はい。主演はね、ソウルメイトに続いての、チョウ・ドンユイさん、はい。で相手役はね、ボーイズグループ TFBOYS の、はい、メンバーのイ・ヤン・チェンシーさんで、はい、まあ、トップアイドル、ね、そうですね、はい、はい。で監督はさっき言いましたけども、俳優出身のね、春英、はい、デレクツ・アンさんで、1979年生まれの方になります。彼のお父さんがエリックさん、はい、インファナルアフェアシリーズのね、プロ社会のボスの、ね、サム役などで知られる名優であり、はい、まあ、プロデュ芸能界のね、大物ってことね、もう芸能界の大物ですね、顔見たらみんなわかるっていう。そう、その息子さんが監督をしているという、はい、まあ、ちょっと長い説明になりましたが、そんな感じでございます。これジョさん、どうご覧になりましたか。そうですね、この映画に関してはやっぱり、うん、最初はそこまで期待していなくて、ほうほう、見に行ったというか、インターネットで拝見させていただいたんですけど、そして2019年の秋で、うん、ね、インターネットで、まあ、中国の配信サイトで拝見させていただきましたが、まあ、じゃあもういわゆるリアルタイム公開のタイミングの配信のタイミングと、ね、はい、この映画の運命は実は主人公の2人と、うん、まあ近いは近いなっていう、ちょっと背景も少しちょっと説明させていただきたいと思います。はい、実はこの映画自体は2019年のベルリン国際映画祭の、うん、確かにジュニア部門に入選されたんですけど、あ、ありますよね、同じ年にチャン・イーモ、うん、大先生、はい、監督のワンセカンドっていう作品もございまして、それもベルリン国際映画祭のコンペティション部門に入選されたっていう、うん、ことなんですが、はい、日本でもかなり報道されましたけど、うん、技術の原因で全部撤回されましたね。なるほど。実はその中の一本は少年の君なんです。なるほどね、はい。なぜ、うん、そういったことが起こったっていうと、やっぱりいわば表には技術的原因とか書いているんですけど、うん、実は2019年は中華人民共和国の70周年記念年、うん、はい、っていうところ で、うん、で少年の君、あ、多分作品見なくても紹介を見ると多分なんとなく感じたのはいじめ、うん、社会の闇、うん、そういう暗い部分がかなり多い作品なので、中国社会の闇の部分も、そう、闇の部分も描かれているっていうところが、うん、あの年にふさわしくるかどうかはずっと議論されています、ね、なるほどね。一応検閲は通って
ったんですが、ただ上映できるかどうかはずっとみんなあのちょっとわからないんで、あの作品名もみんな知っていますし、もちろんあのチョウドンユさんとあのイーアン・チェンシーさんの出演も分かっていますし、はい、イーアン・チェンシーさんで中国のウェイボーはフォロワー数は8800万人なんですよ国やん。そう、国です。一人でも国持ってるぐらいの。 そういったやっぱりあの役者さんへの注目度もありますし、作品自体への注目度も高いので、はい、だからその年の10月22日で10月25日公開ですって言うんですよ、公開3日前で公開日決めたっていう、かなり異例な、あのささってやっちゃおうという、もう不可能 あのやり方でやっちゃうんですけど、でもそういうこともあって非常に話題になりましたので、だから250億円ぐらい行きましたっていうところも、あのいろんなやっぱり背景があるっていうことが、あのこういった作品自体は内容は別としてすごく話題になっているっていう部分があります、作品自体に関してはやっぱりあの本当にこの映画はあの監督の演出はとにかく素晴らしかったです。そうですね、あの、なんていうかそういった雰囲気はあの、まあ、もちろんいじめからの恐怖もそうなんですし、で社会からの恐怖もそうなんで、あのいわばそういったあの若い高校生の方からだと、そういうさまようっていう気持ちは全部あのカメラワークで、特にクローズアップのシーンがものすごく多いんです。そうですね、そういった あと手持ちカメラとかも使ったり、はい、結構いろんなね、そうあの撮り方をされてるんですね、はい、編集もちょっと短編的な感じもいろいろやっぱり演出面がすごく頑張っていることと、あとやっぱり少年っていう切り口、少年と学校ですね、もう一個は、あの実は私が中国に行った時にはそこまで中国のいじめに関してイメージがピンとこないんです。あ、そうですか。あの、いわば日本に来てからこんなこともあるんだって笑っちゃうんですよ、こういうこと中国絶対ないからみんな反撃しますとか、あの日本の友達にも言っちゃうんですけど、でもどうぞこういう作品も出てきて、そうだね、はい、だから結局その社会のある種の成熟とともに同じような問題が立ち上がってくるということ、はい、入試でしたら経験しましたけど、あ、入試はね、受験戦争の難しさっていうのはあるけども、はい、このいじめの部分っていうのは逆にある意味新鮮であるみたいな感じ。新鮮ですね、はい、確かにね、あのこれそのさ作品自体の運命的なことでいうとさ、はい、あの東野圭吾さんの、ね、はい、小説 あの白夜行と容疑者 X の検診の盗作騒ぎがあったんでしょ、はい、かなりありました。でもさ僕映画見て、はい、あれ何が似てんのって思ったら、はい、原作の方なのよね。そうですね、はい、あのオンライン小説の、原作がなんか似てんの。そうです、原作の方が似ていて、監督ご自身が白夜行を読んでないですって公表しましたし、ね、はい、だって白夜行って殺人事件 あの被害者の息子と容疑者の娘の長いスパンのドラマで全然違う、ね、違います、はい、原作はじゃあ そういう感じなの。そう、原作の方がやっぱり似ているので、そうなんかあの、まあ、内容は違うと思うんですけど、でも設定はなんだかんだ東野圭吾先生的な雰囲気が感じられるので、そこでやっぱり中国で東野圭吾先生の小説ものすごく浸透してるらしいですね、はい、だからみんな読んでるから、なんか見るとすぐこういう話出てちゃうんですよ。でもさ、はいはい、その映画まで攻められるっていうのはなんか見ないで叩くっていうのってどの世界でもあるってことだな、ね、日本だけかと思ったら違うね、はい、いやでも叩くことによって話題にもなりますし、あ、そうか、はいはい、結局まあヒットしてるしアカデミー賞にも入ってるからな。そうです、まあ、実際全然似てないなと思いました、でもその似てるのは別の作品よ、はい、ディリーシュスの全てですよ、はい、これはソウルメイトの時にも言いました、はい、ソウルメイトは花とアリスにめちゃくちゃ似てる、岩井俊二師匠にそう、岩井俊二監督リスペクトはめちゃめちゃあるな、はい、これはね、本当その2001年の伝説的な名作ディリーシュスの全てによく似てます。似てるし、まあ、実際もオマージュです、オマージュです、だからさ、そのジョさん日本に来た2007年でしょ、はい、でだからその時点ではさ、この少年の君の物語、中国社会ではリアリティがまだなかったわけ。そんなにないです ね多分私が知る限りはそんなにいじめがないとってことよね、はいはい、ところが言ったらさ、でもこの、まあ、結構進学校の話でさ、まあ、ジョさんがいたような環境とその意味では近いと思うんだけども、はい、それがあの2007年以降だんだんその2001年に岩井俊二監督が描いた、はい、ああいう問題が中国で起こってきてるっていうタイムラグで起こってきてるっていうのがよくわかるよね、逆にね。あの感じが今
中国社会で今リアルにリアルな問題になってるっていう。でその、ソウルメイトでもね、ヒロインの一人を演じたチョ・ドンユンさんがもうリリースの全てでいうと、もう蒼井優さんと伊藤歩美さんと、はい、ある意味市原隼人さんの、 あの凝縮したようなイメージ、一人で一人でグッと背負ってるわけよ、はい、これがね、うん、似たシーンがあるのよ具体的に、うん、あのイヤホンをまずこうやってるね、はい、あれはだからあのリリッシュスだとヘッドホンだった、ヘッドホンです、あの、はい、名シーンですね、そう、はいはい、でもまあ近い、近いですじゃん、はい、あともう言わないけど、うん、あるのよいろいろすごいあるの、はい、うん、だからまあ影響はだからもろに受けてるんだけども、そうです、うん、ただそれ別にいい、いいのよ、いいと思います、うん、全然なんかそこまでこだわる必要ないと思います、ないと思う、はいはい、またね磁場が違うから、はい、だってそれ言ったらね、もうものづくりなんかできなくなるのよ、影響環境を否定してたら、影響をグッと受けてそのオマージュとリスペクトを前面に出しながら、はい、今のその中国社会のリアリティの上にあの少年の君という物語をがっつり築き上げて、ね、はい、役者も全員素晴らしいし、そう、役者は今回本当に森さんがおっしゃったようにとにかく素晴らしくて、うん、やっぱりクローズアップのシーンがすごく多いじゃないですか、そう、あれがちゃんと演技がね、ないと、うん、なかなかものすごくやっぱり難役なので、うん、その辺が本当にもう役者さんの方々がものすごくやっぱり役として素晴らしく表現できたと思いますし、うん、やっぱりドンユイさんはまずもう本当に中国映画界にとっては重要人物、重要人物ですね、だってこの映画、ね、公開の時は27歳ですよ、うん、高校生役でそんなに違和感ないでしょ、うん、まあ、冒頭はさ教師の役で出てきて、はい、うん、だから前ソウルメイトの時もちょっと言ったと思うけど、いろんな年齢のレンジを行き来できるようなお顔立ちでもあるし、はい、うん、大人っぽくも見えるし、あのベビーフェイスにも見えるっていう顔立ちを生かしてそういうこともやれるし、うん、でこれから30代に入っていくわけです、そうですね、またなんかすごく別の役ができそうです、ね、別の役できるじゃないかなと、うん、まあ、新作もすでに何本か前回の、ね、はい、待機されているので、どういう役者になるのかも本当に楽しみにしています。いや、すごい重要な人になるんじゃないかな、はい、イーアン・チェンシーさん、はい、これはもう青春スターっていう感じ、青春スターです、ね、すごく良かったですね、はい、うん、みずみずしい、そう、うん、要はやっぱり最初はかなりアイドル出身なので、うん、こういう役が大丈夫なのかっていう疑問はやっぱり上がってはいるんですけど、うん、でもこの映画を見てものすごく素晴らしい自然な演技をしているので、まあ、新人賞も何個取りましたし、うん、中華系の映画祭では、まあ、それこそ日本でいうと、うん、まあ、ジャニーズの誰かが、ね、そうですね、はい、映画に出て素晴らしい演技を披露したっていうようなイメージ、イメージですね、うん、はい、うん、あとさ、なんか受験戦争っていう、モチーフが今結構アジア経済発展のとも、はい、経済発展&経済格差とともにバッドジーニアスとかさ、そう、近いよね、うん、背景としてあれももともと中国の話です、なそうタイ映画になってるんだけども、そう、実話は中国だったもんね、はいはい、だからすごいなんか近いなと思った、いや、カーニングも文化ですよねだからさ、はい、ね、全然切り口は違うんだけどさ、はい、こっちは少年の君は猛勉強してるけど、バッドジーニアスはカーニングあっちはもうエンタメなんで、エンタメでな、はい、でもそれぐらいやっぱりこの受験戦争を勝ち残っていくことと、まあ、社会の中でどのポジションにつくかってことが今結構ガチッと出てるっていうのが、そうですね、やっぱり経済が成長することによって、うん、もう以前やっぱ多分お金がなくて進学できない方々もたくさんいるっていうことなんですけど、うん、今はやっぱりみんな全員そういう可能性が見えたので、うん、とにかく猛勉強して、うん、いい大学に入って、うん、いい仕事をしたいっていう気持ちはもう競争力バンバン上がっています。だから小学校に入る前にもうすでに英語を勉強し始める、うん、まあ、日本でもね、はい、日本はもうちょっと消極的な意味で、はい、もう将来そういうのに巻き込まれると大変だから中学、うん、早い目に私立に入れちゃおうみたいな、はい、まあ経済的な余裕があればみたいなことなんですけども、はい、そういうノリもあるけども、うん、なんかね、でもその少年の君はその意味で言うとそのヒロインが、はい、まあ貧困家庭なんですね、うん、そっちもその進学校には通ってて、はい、まあ、北京大や清華大にを目指してはいるんだけども、お母さんが出稼ぎに、はい、行っていて、で結構本気でやばい仕事
あのギリギリなギリギリアウトぐらいの仕事をね、そうですね、手を染めているっていう流れがあって、うん、だからこれって結構歪みよね、うん、あのすごくその成績優秀なんだけども、そうなるとこのお金がかかっちゃう、じゃあそのお金をどうするかっていうところの問題が出てくるっていうのもある、ね、かなり切ない話ですよね。切ないよね、うんうん、でだから言ったらそのなんだろう、受験戦争っていうそのヒエラルキーが一つこうガンとあったとしたら、ややそのバッドジーニアスも少年の君もちょっとそこへのカウンター的な価値観っていうニュアンスも出てきてるよね、はい、そうですね。つまりまあそれはあのいろいろ、ネタバレにもだんだん関わってくるんで言わないですけども、うん、まあそのヒロインがどういったね、うん、あの選択をするのかっていうことも関わってくるんで、そうですね、まあ、いろんな道があるよ、そうですね、はい、うん、ことではあるんですけど、うん、まあ、ちょっとぜひ、そうです、ぜひ、はい、傑作だと思いますので、うん、ぜひご覧いただければなと思います、うん、はい、ではでは続いて今週の第2位でございます、うん、プロミシングヤングウーマンでございます、はい、これはですと、あのチラシがここにあります、はい、はい裏もね、うん、はい、いいです、ご存知も本年度のアカデミー賞、ね、脚本賞を受賞で、はい、ここにゴムボンノミネートって書いてますよね、うん、その中で脚本賞を受賞されました、キャリー・マリガン演じる主人公のキャシーはね、まあ、ある事件がきっかけで医大を中退と、うん、30歳が目前の今カフェの店員として働きながら、夜な夜な男たちに制裁を下すという、まあ、危険なミッションをね、こなしている、まあ、異色、復讐ハードボイルドエンターテインメントでございます、はい、監督脚本制作は、これが長編デビュー作となる、1985年ロンドン生まれのエメラルド・フェネルさん、制作にはね、あのハーレー・クイーンなど役などで知られる、うん、マーゴット・ロビーさん、マーゴット・ロビーさんもすごいキーパーソンになってますね、うん、もうまさにミートゥー時代のキーパーソンマーゴット・ロビーさんが名を連ねております、はい、ジョーさんこれはどうご覧になりましたか。いやこれ すごく面白かったですね、まずは面白いよね、面白いです、あのちょっとあの結末まではちょっと言えない、言えないけど、はい、すごく爽快感ある一本で、うん、まあ、まさに宣伝 あの書いてるように復讐エンターテインメントっていうところが、うん、ある種あの、まあ、いわば女性映画ですが、なんか女性映画っていうあの枠をまたちょっとそれを超えて、うん、反撃戦に入っているっていうか、うん、あのいわばという男性に対する反撃だけじゃなくて、まあ、あの社会制度とか、うん、いわばあと固定観念とか、うん、例えばイギリスですよね、そうだね、はい、監督がね、まあ、そう、うん、イギリスはねやっぱりこういうことを考えたらイギリスのイメージが出ちゃうっていう、そうだね、あの、まあ特にちょっと余談はしましたけど、はい、しますが、あの先週ユーロ2020の決勝戦がイングランド対イタリアっていう試合がありました。そうなんで、はい、まあ、私も今回あの割と後半 の試合はほぼ全部見ているので、もうイングランドホームでやっていますし、やってるよ、ね、6万人で入ってますノーマスクで、まあ、そういうことは別として、まあまあ別として、あの、まあ、結局、まあ、イングランドが負けちゃったんですね、はいはいはい、あの PK 戦で、うん、あのその後やっぱり、うん、あのそういう乱闘とか暴動が、いろんなことが起こっていて、しかもそういう、うん、まああのまあ、言い方多分失礼なんですけど、いわばそういった男たちのわがままさが堂々と全世界に発信するような感じが、あの、あれを見て、うん、この映画にも通じるなっていう感じはしましたね。もうやっぱ社会でやっぱそういった問題っていうか、うん、そういったことも普遍的に存在しているっていうところが、まあ、あれはまあ今回この作品のまあテーマっていうか、うん、そういったところなんですけど、でもこの作品やっぱり、まあ、アカデミー賞もそうなんですけど、うん、脚本はとにかく面白かったです。面白いよね、はいはい、エンタメなんですよね、はい、うん、まずそれはあのまさに、うん、ストーリーもありますし、そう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 、そこがだから、うん、あのアカデミー賞っていうところにも絡む中で面白い。でもね、うん、割とさ、はい、その B 級テイストもあるから、はい、アカデミー賞もある種ちょっと意外な感じはするかな。そうですね、あの前吉弘さんがいらっしゃった回は、ね、もう言いましたね、 B 級系の、ね、はいはい、なんか予想以上にエンタメだっていうような言い方、はい、吉弘さんもされてたよ。そうですね、うん、いや僕もそういう印象で面白いけど結構なんか
トラッシュ感のある、うん、あの作りで、はい、まあ、そこがねプログラムピクチャーみたいなさ、はい、作りだもんね、うん、あのサソリみたいな感じだから、サソリでもうぶっちゃけ言うとね、はい、うん、でもね、あのもうすごい、うん、ある意味時代的な感じがあって、まあそのイギリスってことで監督はイギリスっていうのはちょっと面白いかもね、そのブラックジョークっていう意味の、はい、あ、これもう本当にイギリス要素多いですよ、うんうん、これかなりその毒気っていう意味では、うん、なんかそのイギリス的感性をこのハリウッドっていうこの回路を通して出したらこうなりましたっていうのが一つあるでしょうね、はい、でもその時代的なことでいうと、ちょっと前にそれこそこの新作おすすめランキングで、あの北マケドニア映画 の、はい、あのペトルーナの祝福をっていう映画も2位にさせてもらったんですけども、はい、その時のプロミシングヤングウーマンと、同じカテゴリーみたいな紹介をさせてもらったんですよね、うん、あのライオットガール系の現在系というか、はい、まあ、そういう意味ではもう本当今の時代の攻撃性そのものっていう気はしますね、はい、その、サソリっていうすごいプログラム、古典的なプログラムピクチャーの B 級映画、上質な B 級映画の醍醐味と、うん、そのすごく時代的な MeToo 的な流れの、時代性が2つ合わさったような映画で、うん、まあ、今年のだからオスカー絡みの作品の中で最もそのエンタメ度がそうですね、やっぱり高いかもって気します。興行収入にも期待できると思います、うん、いやできると思いますね、でこの、まあ、男が見てもこの男性優位社会への、まあ、徹底した逆襲反撃っていうのは、はい、結構そのなんだろう、徹底性があるからこそ、はい、ある種そのジョさんおっしゃったようにあの痛快さ、まあ、自分にもね、はい、このぐさっとブーメランのように跳ね返ってくる要素がある痛快さなんですけども、うん、あの結構明快じゃん、やってることが、うん、このヒロイン、つまりそのストレートそう、うん、あの古い制度の側に加担する人は、うん、まあ要は女性であっても全員やるよっていう、うん、やってやるよっていう、はい、私はやるよっていう感じの映画で、そこはねすごい娯楽映画なんですよね。そうですね。そう、うん、で結構ねその、美術とか色彩設計とかも含めてすごいコンセプチュアルに作ってると思う、はい、あのサイコスリラーにしてブラックコメディであり、まあ、ハードボイルドな制裁劇でもあるっていうね。でね、あの一つ思ったのが、はい、ねここにね、甘いキャンディーで包んだ猛毒が全身を駆け巡る復讐エンターテインメント、これあの日本版コピーだと思うんですけども、はい、あのいいコピーだと思うんですけども、うん、この、甘いキャンディーっていうあのハードキャンディーっていう2005年のね、うん、はい、映画があったんですよ、はい、エレン・ペイジさん主演で、うん、あれがねそのちょっと似てるの、似てます、ね、うん、あのあれはそのエレン・ペイジさん扮する14歳の少女が、あれは傑作ですね、面白いね、今思えば割と先駆的な感じで、はいはい、その14歳の少女がロリコン男の絵の ね、はい、ね、あの死刑制裁を、はい、これと同じようにちょっとやっていくっていう感じがあるんですよ。でもだからさ、あのハードキャンディーとプロミシングヤングウーマン、まあ、約15年 の、はい、あの歳月の経過があるんですけども、あの感じがすごくそのなんだろう、大人の女性が主人公ということも含めて、はい、あの本当今の問題の主流 に上がってきたなっていうのがもろに分かるよね、はい、うん、この15年がいかに変わってるのか、そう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 、はい、これね並べたらすごく面白くて、うん、あのハードキャンディーの頃は問題の始まりっていうイメージ で、ね、はい、まだ全然メインじゃなかったんですよ、うん、あの問題意識っていうのが、うん、だから今あの映画はもう本当にアメリカではもうクラシックに入ってるレベルです。あ、やっぱりそうなってんだ、はい、人気あるんだよね、はい、うん、分かる。クライテリオンも出していますし、あ、クライテリオンも出してる、はい、クライテリオンが出してたらクラシック、クラシックです、ニュークラシックをね、はい、あの DVD ブルーレイ、はい、ね、あのうん、アメリカメーカーなんですけども、はい、だからさ、僕だからこの映画でね厳しいなと思ったのは、うん、あのエースグレードの監督がね、はい、あの役者として出てるんですよ、あの、うん、ボー・バーナムさんが、はい、あの小児科医か、うん、あの子供のお医者さん、はい、子供を見るお医者さんのライアンっていうね、あのほぼ好青年なんですよ、うん、はい、であの、まあ、割といい男なんですよ、ほぼね、うん、そうですね、うん、なんかそういった、まあ、行動とかじゃないですね、そう、はいはい、割と柔らかだし、はいはい、品もあるし、そうそう、あの色々優れたいい彼氏に見えんだけど、はい、うん、なかなか手厳しいね彼にも。でもね、その演出とかあるいは脚本か、うん、まあ、両方ともね、エメラルド・フェネルさんがやってるから、まあ、演出も脚本も絡んでるわけですけども、なんかね、キャリー・マリガンとこのボー・バーナムさんの2人がなんかスーパーマーケットかな、はい、でなんか買い物してる時にあのパリス・ヒルトンのスターズ・アブ・ラインドっていう曲が、はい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 、で
あのすごくそのライアンっていう、うん、あの小児科医の青年は、はい、まあ、真面目な感じに見えたんだけども、うん、なんかね、あのパリス・ヒルトンの曲が流れた時ちょっと歌って踊ったりするのよ。あれうまいなと思った。うまいです。そう、意外とこいつチャラいなっていう感じが。即興かも。即興なんかな。わかんないですね。わかんないけど、はい、うまいよね。うまいです。うん、僕ね、あの細かいシーンうまいなと思って。そこでバレちゃう。そう、ちょっとバレるのよ。そうそうそう。こいつ意外になんかうんみたいなって、うん、ああいうとこで出るじゃん。出るです。うん、お里みたいなものが。そうそういうとこもあって、うん、あといかにも例えばこれまでのアメリカ映画ではさ、例えばその男たちの祝祭みたいなものっていうのは、例えばこれはね、あのもう僕も好きな映画なんだけども、リチャード・リンクレンターのあのエブリバデーなんちゃサムバリンとかあったじゃん。 あ、はい、ありますありますあります。タイトルの声で出してね、はい、あの野球部、あの体育会系白人 IB 系 の、 あの体育会系の男たちがこう騒ぐっていうね、うん、あのあれ80年代1980年とかが舞台だったと思いますけども、うん、そういうなんかその、男たちの祝祭を楽しく描いた青春映画っていう系譜もまああると思うんですよ、うん、エブリバディ・ウォンツ・サムかな、うん、そうそう、まあ、出してねあのでもさ、そういう夫、そういうああいう幸福な光景の裏側にあるなんかその女性蔑視、あんまり結構無自覚な女性蔑視とかもえぐられてて、いやすごい時代が来たなと思います。そう、ある意味この映画はそう、この時代の象徴というか、うん、もしかしても今この時代の先を象徴する一本だと思います。そうだね、はい、うん、結構ここまで行って、そうそう、ここまでになるかっていう結末まで見るとさらにそう感じました。行くよね、行くの、とことん行くな、うん、こいつみたいな、はい、まあ、だから一種のテロリズムに近いでしょ。そうです、うん、もう本当に、はい、あの体張ってもう突撃していくのよ ね、 そうですね、この、うん、自分が受けた、あるいは自分のね、あの愛する人が受けたみたいな、うん、だからある B 級なんですよ。あるしね、そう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 、あのそれは全然悪口じゃないです、じゃなくて、うん、ある種そのサソリ的な、はい、B 級的な娯楽映画の突破力っていうのが、そうです、すごくその社会的な問題とリンクしてるっていう、うん、うまいです、うまいと、めちゃくちゃうまいと思うよ、うん、はい、うん、だからね、すごく時代的な一本だし、うん、エンタメとしても、エンタメとしては普通に楽しむんですよ。普通に楽しめるという良さもあって、うん、はい、あのこれは見て損しない、はい、とてもいい一本だと思います。はい、楽しい一本っていう言い方も、うん、っていう、楽しいっていう印象を持つ人もいると思うぐらいに、はいはい、あの娯楽映画になって、深く解説しなくてもいいっていう。そう、はい、スカッとしたっていう方もいると思う。はい、っていうぐらい結構ね、受け取り方に幅のある、それはいい映画の証明だと思いますので、はい、ぜひご覧いただければと思います。はい、はい、というわけで、はい、続いて今週の第1位なんですが、はい、はい、このプロミシングヤングウーマン、オスカーを差し押さえて、はい、1位にしてしまったのは何かと言いますと、17歳の瞳に映る世界でございます。はい、これはね、あの現代が Never Rarely Sometimes Always か。そうですね。いい現代ですよね。すごくいい現代です。これすごい好きよ。まあ後で話しますけど、現代のシーンが最高でした、ね。あ、そうそうそう。はい、すごいいいよね、はい、うん。これだからさ、まあ、なんだ、決して稀に時々いつもみたいな、ね、はい、そういう感じのタイトルなんですけども、うん、ジョさんが、はい、昨年2020年のベスト10に、ね、はい、入れました、はい、6位だから 6位ですかね、はい、うん、だからいつ見たの？私割とかなり早い段階、ね、去年の8月からもうその時はすでに海外も配信されました、ね、そうだよね、はいはい、うん、2020年第70回のベルリン国際映画祭で銀熊賞を取ってるので、まだコロナの前ですね、ね、あの審査員グランプリ、はい、あのタイミング覚えてらっしゃる方も多いと思いますが、はい、であのサンダンス映画祭2020のネオリアリズム賞など、まあ、世界中の、ね、映画祭をかなり取ってらしてっていう、まあ、主人公はね、ちょっと説明しますと、ペンシルベニアで暮らす17歳のオータムという、まあ、高校生なんですけども、うん、女子高校生ですね、彼女はまあ望まない妊娠がまあ発覚するという、ね、流れがあって、で、まあ、いとこで、まあ、親友のスカイラーという、女子を、ね、こう付き添いに、まあ、中絶手術を受けるためにまあニューヨークへ
ペンシルベニアから2人で旅をするという流れでございます。監督はね、あのブルックリンの片隅でってネットフリックスですね、そうですね、これね、はい、で注目された1979年生まれの新鋭エリザ・ヒットマンさんで、主人公のオータムを演じるのは、まあ、シンガーソングライターとしても活動し、本作は、まあ、映画デビューとなるシドニー・フラニガンさん、でいとこのスカイラー扮するタリア・ライダーさんはあのスピルバーグ監督のね、うん、ウエストサイドストーリーへの出演が決定しているとのことで、でこれ制作にはね、あのムーンライトやライトビル・ストリートの恋人たちの監督のバリー・ジェンキンスも名を連ねておりますということで、はい、ジョさん、去年のベスト10第6位どうご覧になりました？いや、やっぱりその時本作を拝見させていただいた時にものすごいやっぱり監督の演出からいろんな衝撃を受けましたね、うん、かなり静かな演出、ね、地味は地味なの、地味で、まあ、ストーリーで簡単に説明するとある、うん、若い女性の忠実物語っていうことで言えるんじゃないですか、うん、本当それだけ、はい、それだけなので、忠実をするためにそうですね、旅を旅するするっていうだけなんです、だけなんで、うん、だから演出はいろんなところを細かくやっていて、本当になんか人の動きとか体に焦点するシーンもたくさんありますし、うんうんうん、で化粧したりとか、あとまあ食べるシーンとか、いろんなやっぱり その時の少女はその年齢のいろんな動きも全部がっつりその映像の中で入ることで、この作品が描きたいものの全体像が映像で全部来ましたね。確かに。でその一番やっぱりクライマックスというか、さっき森さんが話したような、はい、現代なところですね。そうね。Never rarely sometimes always っていうところがめっちゃいいシーンですよ。あれし見ている時は本当に、何も言えなくなっちゃうんですよね、うんうん、どう答えるかっていう問題も含めて、うん、これね、僕だからそのジョさんからこれはいい映画ですって結構聞いてて、はいはい、割と最近見たんですよね、はい、これめっちゃいいと思う本当に、はい、うん、ね、すごいシンプルな構造なんですよね、はい、ジョさんおっしゃったように、うん、まあさっき言ったシドニー・フラニガンさん演じる主人公のオータムっていうのが、まあ、いわゆる、まあ、陰キャと言いますかね、はい、まあ、ちょっとこう伏せ目がちな不機嫌な感じで、まあ、ちょっとサブカル女子っぽいというか主人公なんですけどね、鼻に穴、そうね、ピアスを開けるシーンがあって、はいはい、安全ピンをこう火で炙って、はい、刺すところからシーンもね、ちゃんといちいち撮ってるんですね。いちいち撮ってます、ね。鼻ピアス開けるシーンが、うん、僕ね、ちょっと注射も怖いっていうタイプなんで、はい、すごい怖かったよ。ちょっと怖いの、先端恐怖症だけど、はい、まあいいんだけどね、うん。まあそういうシーンもね、結構細かく撮ってて、まあ彼女が、まあ、さっき言ったように、まあ妊娠しちゃうんですよね。はい、でそのさ、相手の男の描写っていうのもさ、もうさりげないよね。そうですね。もうこれだけで、はいはい、最初の方のね、うん、クズですね。クズがね、相手、はい、まあなんかね、あったんでしょうね。うん、で、ペンシルベニアもいろいろあると思うんですけど、まあ、小さな町なんですよね、彼女がいるのはね。はい、うん、で、ハードトゥルースっていうタイトルの辛い真実ですよ、はい、うん。中絶にまつわる恐ろしい啓蒙ビデオを病院に行くと見せられたりするわけ、はい、まあ、要するにちょっと保守的な、地域である。で本当はなんかさ、その18週なのに、うん、10週とかさ、誤診があったりするっていうぐらい、はい、うん、だからさ、結構そのアメリカに住んだことないから、うん、ペンシルベニアとニューヨークの距離って言っても、うん、あ、そんなに結構文化差ってあるんだなってまず思ったの、うんうん、結構田舎なんよね。田舎です ね, ね、有名だけど、そう、有名だけど田舎なんだよね。はい、うん、なんかその進歩的なニューヨークの病院に行きましょうっていうことだけなのよ、はい、うん、大都市の病院行きましょうっていうイメージは実は中国も同じなんですよ。あ、そう、なんかちょっと重い病気っていうか、うん、ちょっとこれをちょっと気になる病気ですと、うん、大都市に行っちゃうんですね。多分アメリカの医療制度とも関係あると思うんですけど、ね、うん、まあ、日本もなくはない、なくはないだろうね、はいはい、やっぱ大きいところの方が最先端 の, のが、はいはい、ね、やっぱり結構その常に更新されるものでもあるし、うん、設備っていうところと絡まってるから、はい、多分中国の場合は本当にそこまで大きくない病気だとしてもやっぱりちゃんと治療しないといけない病気は大都市に行っちゃうんです、ね、うん、あ、っていうぐらい小さいところは信用ならん、はいはい、信用ならんですよ。そこなんですよ結局。
ああそうなんだ、はい、じゃあそれってやっぱアメリカも近いのかな。近いかな、もうこれ見るとやっぱり近いなってある意味で、ね、はいはい、だって僕これはちょっとへえって思ったところなの、うん、あそんなに誤信すげえなとか思ったの適当すぎるでしょ適当じゃん、はい、でね、はい、で結構割とそのね、啓蒙的なところの抑圧を持つ強いっていうか、はい、あなたもう誘導してるもんね。そうです、ね、うん、うん、でそのなんだろう、あのいとこっていうさっき言ったねスカイラーっていう女の子が、まあ、同じスーパーでレジ打ちのね、はい、バイトとかしてるっていう流れもあって、ここもなんかちょっとすごい郊外な都市じゃないよね。都市じゃないです、うん、へえと思って、まあ、で一緒に行くんだけども、セリフがね少ない。少ないですよ。アメリカ映画にしては珍しいぐらい少ないな。珍しいですよ。だからもうかなりやっぱりあのサッカー性のある、あの、ね、日本ですし、カメラワークもちょっとハリウッドと全然違う感じがします、ね、違う。だから、はい、僕ねさっきだからさ、プロミシングヤングウーマンが、はい、あのオスカーに入って、はい、こっちのさあの17歳のね、はい、Never Really Sometimes Always が入らないっていうのはそこかなっていう感じする。そうです、ね、ちょっとね、うん、ヨーロッパ映画の感じ、あのだからさ、うん、撮影だな、あのエレヌ・ルバールさんっていう、あのこれはあのヒットマン監督の前のブルックリンの片隅でも担当してるエレヌさんなんですけども、はい、ちょっと見たらさ、アリー・チェロル・バケル監督の夏を行く人々、コークナ・ラザロとか、あとアニエス・バルダのドキュメンタリー、ね、完全ヨーロッパですね。そう、アニエスの浜辺とか、あとベンダースのピナ・バウシのドキュメンタリーもこの方なのね、はい、うん、すごいよね。すごいです、ね、だからそのカメラがさ、うん、すごいいいカメラで対象にそっと寄り添う感じのカメラっていうか、うん、これがあんまりまあ、ハリウッドの文体じゃないんだろうね、うん、このカメラのおかげで、はい、そうですね、うん、だからなんかこれってベルリンで審査員賞を取った時も、うん、ベルリンで賞を取ったのっていう、最初はやっぱりそういう感じもあるから、逆にすごく興味津々、うん、で見て、ああその見る前は見る前ですね。ああのヒットマン監督の前作とデビュー作全部見たことあるんですけど、はいはいはい、まあ、テーマはずっと、まあ、近いというか近いんなんですけど、そう、うん、そう、ただなんか今回はやっぱりさらにレベルアップっていうか、うん、ああそうなんだ、はい、ずっとブロックリンを舞台に捉えてた、ね、そうですね、はい、今回ちょっとペンシルベニアっていうところに、もともとなんかアイルランドの実話にインスパイアされたって書いてた、はい、うん、なるほどな。あとさ、やっぱりそのまあ僕これしか見てないんだけども、うん、この作品で言うとやっぱり主演のシドニー・フラニーガンさんが大きいね。大きいです。これこのフラニーガンさんがいないと成り立たない、ね、成り立たないね、うん、例えばさ、そのタイプとしては、はい、僕の世代だとね、うん、あのウィノナ・ライダーさんってこんな感じだった、はい、出てきた時ね、うん、もうちょっと商業的な映画とかの方に出てたけど、うん、なんかね、世界全部を敵に回してるような顔してるわけよ、うん、もう最悪やって感じ。そう、もう生きてるのが、はい、すごいそのね、あのヘイトな感じを出してるんですよね、はい、うん、でもこの彼女がさ、まあまあ、ニューヨークでね行って、その若めのあの女性のお医者さんにこう質問されていくと、はい、まあ、やっぱ自然と自己開示、そう、なんかジョーカーされていくしていくの、はい、でさ、ずっとこう拗ねた顔してるから、うん、あの表情が柔らかく変わっていくシーンが撮られてるのね、うん、ああいうの見ると映画ですよねと思いますよね。すごいですね、うん、あれで全部語っちゃうんだよな、うん、このヒロインに今何が起きているのかっていうのが、はい、あと本作の中で、まあ、海外でもいろいろ言われてる方なんですけど、うん、スーツケースの存在が半端ないっていうか、あの、でもスーツケースに対して賛否の声を聞いてるんですよ。あ、どういう感じですか。まあ、スーツケースも、まあ、もちろんあの見たら分かるんですけど、いわば重いものが、うん、まあ、自分の人生もそういったあの象徴的なものが、はい、まあ、入れるべきだっていう、うん、多分監督の考えだと思うんですけど、うんうん、ただそれを逆にそういったあの映画関係者というか映画評論家から別に入れなくても分かるっていう気持ちが出てきちゃって、うん、ちょっとシンボルとしてやりすぎやりすぎっていうこともあるんですけど、ただやっぱりスーツケースでかいな。そうだね、はい、すごいね。そうだからかなり印象に残りましたね、うんうん、僕はいいんじゃないかなと思ったけどね。そう、うん、考えすぎるんですよ多分。あ、映画祭の方とかも。なるほどね、はいはい、まあ、ちょっと難癖に近いな、はい、うん、いや僕はいいと思いますね、うん。あとやっぱりそのシドニー・フラニガンさんとタリア・ライダーさんのコンビというかね、いや、いいですね、うん、コントラストも絶妙で、うん、例えばあの
ゴーストワールド、はい、もう20年ぐらい前の映画ですけど、うん、ソーラ・バーチとスカーレット・ヨハンソンの感じとかね、ちょっと思い出したりもしたんですけども、うん、でまあ、あの現代性っていうことでいうと、まあ、繋がってますよね。そうですね。男がね、まあ、みんなその敵というかね、まあ、そうですね、エネミー、モンスターっていう感じで、まあ、このオーウィスは男だと思いますよ。クズの男だと思いますね。はいはい、なるほど、ね、はい、うん、なんか海外 の, あの普通のやっぱり映画ファンのレビューで一個面白いのは、うん、この Never Really Really Sometimes Always って解釈したんですね。 Never は全然平等じゃないわ、ネバにして、あのリアリーは愛がたまにあるって、あの sometimes は時々あの気づかれる好かれるって、うん、always は全員クズ男っていう、なんか面白い解釈とかも、なるほどね、はいはい、面白い。なんかその解釈はちょっと監督は多分そこまで意識してないと思うんですよ。それは威圧だろうけど、はいはい、でも見る側のさ、そうそうそう、面白いとして面白いよね、はい、うん、あのそういう映画でもあるからね、うん、だからさ、その音、さっきのなんだろう、あのプロミシングの、まあ、小児科医のライアンでいうと、うん、今回もちょっと文化系っぽい男子がまあ出てくるんですよね。でまあ、あのボーリング行ってカラオケに行くという、まあ、日本みたいな、ね、はい、あのルートをニューヨークでやるんですけどもね、なんかね、例えばそれこそゴーストワールドとか、うん、ジュノだとか、ね、あの辺のエレン・ページのつながり、そうそうそう、エレン・ページで言うとね、これもハードキャンディーとジュノまた近いわな、はい、あの時代から比べるとこういうああいう男子が出てくるともうちょっと好意的に描かれてたのよ、あの15年前、はい、20年前、ね、今はもう全然ダメだね、もうただのね、クズ、クズになっちゃうっていう時代だなって本当に思いました、はい、うん、で細かいディテールで言うとなんかね、彼のちょっとその なんかさ、ちょっと斜めな感じでしょ、はい、うん、だからその、あの感じで分かるのよ、そのね、本当ジュノとか僕もだからゴーストワールドとかジュノとかって結構入り込んでたタイプだから、すごい痛い感じがある自分の中で、あの遠くないからな、自分自身のメンタリーとしては。で彼がねカラオケで歌うのがね、まあ小ネタですけど、フロック・オブ・シーガルズっていうあの80年代イギリスの、まあニューロマンティックスって言われた系譜のバンドの曲なんですけども、これがすごいね不思議な選曲なの。っていうのはね、カルチャークラブとかデュラン・デュランっていうのはまあ日本でも有名ですけども、フロック・オブ・シーガルズってもう忘れてたから、あ、なるほど、そう、あのアメリカの話だよねと思ったんだけど、うん、あ、こういうのを歌う感じっていうのがね、なんかね変なひねりがある子なのよ、はい、それそのメンタリティ分かるのよ、どっか自分のその、若い頃の自意識と思い出しても、はい、でその彼がもう完全否定されるんで前だったらさ、まあ、ちょっと光があるんですよね、そう、こういうひねり方になんかかぶせて、はい、そのマイノリティ同士の共感みたいなものがさ、はい、生まれるドラマ剣が多かったもんだけど今ないなと思った、はい、そう、これね今徹底的なんですNever か always ですね、そうだね、もう時代変わったなって本当に思いました。うん、うん、だからさ、その時代的なことで言うと、これは本当になんとなくなんですけども、うん、僕そのニューヨークをさまよってる2人組っていうところで、あの真夜中のカーボーイの感じをなんとなく連想するんですよ。あ、はいはい、であのアメリカンニューシネマって傷ついた男2人の旅っていうのが、うん、スケアクローとかさ、そうそう、すごい多かったんですよ。多いですよ、うん、それが今はあのシスターフットになってるんだなっていうのはね、やっぱりすごい思いました。そうです、うん、だから優れた映画っていうのは、まあ、今も昔も時代をすごいその濃厚に映し出すものだなって、まあ、それ辺は通じるんですよ ね、はいはい、うん、だからその時代時代の、まあ、なんだろう、リアリティみたいなものが、はい、特にそのメンタリティの部分よ ね、はい、やっぱりちゃんと映ってるっていうのは、はい、なんか改めて思いますよね。そうですね、うん、だからこれはもう本当にぜひやっぱり本当に劇場でその静かさがやっぱり劇場ですよね。そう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 、うん、これね、それこそ本当に、うん、あの家だったらこれ本当これで見た方がいいぐらい、ね、うん、あの小さな音響だとか、はい、まあ、ほとんどあれだよね、まあ、エンディングに曲流れたりとかするけど現実音だけで構成してるような世界だよね。そうですね、うん、だからその、劇中でカラオケで歌ったりとか、はい、歌うシーンって結構あるんだよね。あります。あの主人公がシンガーソングライターやってれるっていうのもあるから、はい、うん、だからねこれはあの小さな映画なんだけど劇場向きです、はい、で今日の3本プロミシングヤングウーマン少年の君っていうのとはもう全部
なんかそのやっぱり時代性みたいなところで、そうですよ、全部つながっていますよね、つながってるよね、はい、その中で言うと少年の君っていうのがまあ一番その、ガールミーツボーイボーイミーツガールの古典性みたいなものを、はい、あの引きずってる感じがあって、うん、でさらにその上にプロミシングとか、はい、このね、どんどん上がってみて上がっていってるっていうのが、はい、あの見れると思うし、逆に言うとね、あの自分は少年の君が一番いいとかプロミシングが一番いいとか、まあ、全然そういった順番でもあると思いますよね、はい、うん、だからもうこれがね同時公開っていうのはもう素晴らしいと思うので、はい、この3本ぜひご覧いただければと思います、はいはいはい、であのちょっと見てない作品とかにも触れたいんですけども、はい、あのまあ、世間的にやっぱり一番のビッグタイトルというと竜とそばかすの姫になるんですよね、そうですね、もう、はい、夏の大作です、ね、大作ですよね、はい、あのまだ予告編しか見てない、私も予告編しか見てないですけど、でもあのカンヌにね、そうですね、入ったはい、カンヌプレミア部門入りましたので、うん、それこそあれか、あのホンサンス、ホンサンス先生と同じ部門、うん、同じ部門で、はい、面白いよね、はい、細田守とホンサンス同じ部分で不思議な感じですけどね、はいはい、うん、でもやっぱりちょっとあのぜひもちろんあの見るつもりですし期待もしております、はいはい、であとあれだよね、サニーフィルムさん背景のね、はい、ドキュメン現代アメリカを描くドキュメンタリーも始まりますよね、うん、クレストーン、ビクトリア、ユートピア、ディストピア、はい、これちょっとまだ見れてないんですけど、そうですね、あのちょっと見てからまた、そうですね、番組でいろいろ語りたい、ね、あのもうまさに今のアメリカでやっぱ通じるテーマですし、うん、すごく興味持っている作品なのでだよね、うん、ちょっとあのサニーフィルムさんやっぱりいいのすごいやってますよ ね、 そうですね、ドキュメンタリー素晴らしいなと思っております、はい、まあそんな感じですね、 そうです、あとやっぱり、はい、あのまあ、アジア映画も、うん、あの今週末何本か公開されて、少年の君の他に、はいはい、祖母っていう、あ、そうだそうだ、そうです、あれも今回今週あの祖母っていう作品もありまして、あの建築学概論 の、 あのイ・ヨンジュ監督、うんうん、と新幹線のあのコンユーさんが主演っていうところで、ジョーさんご覧になって見ましたいかがでしたか、あ、面白かったです、面白かった、あの、うん、実はテーマはある意味アークと同じなんですよ、永遠の命ですね、なのに、ね、あのこっちの方が、うん、こっちの方がっていうか、うん、エンタメなんですって、かなりエンタメ重視でいろんなサスペンス的な要素もたくさん入っているので、アークはそうだな、結構実は主弁的な語りだったけど、ね、はい、こっちはエンタメチェーンとしたエンタメ、あのサスペンスドラマの方で、なるほど、あとやっぱり素朴って、うん、放題は素朴になっているんですけど、うん、実は序幅なんですよ、ほうほう、あの森さん、まあ、和歌山はい、徐福さんと私と同じ徐ですけど徐福っていうあの昔中国 の、 あの、まあ、伝説の中に存在する人物がいて、うんうんうん、その人が始皇帝のために不老不死 の、 あの なんかそういう薬とか、ね、海外一回回って探しているっていう、まあ、日本も切ったっていう伝説が、はいはいはい、あるので、そこから来てる内容なんね、そこから来た言葉なんですね、祖国、うん、は、うん、はい、そういう余談もあります、面白いね、面白い、うん、中国のタイトルはそのまま序幅なんですよ、あ、そうなんだそう、うん、じゃあおなじみのロックシの薬で、ね、はい、はい、うん、ちょっとこれも僕もおっつけで見たいなと思ってます、はい、まあ、あと1本あの、はい、凶暴家族っていう中国映画も、あ、そうだ、ね、ありますし、うん、あれはもう東人街探偵 の、 あの、うん、チェン・スイ・チェン監督のプロデュース作品なんで、うん、はい、この映画はかなりやっぱりちょっとあのミステリープラスサスペンス的な映画なので、うん、ちょっと内容を説明するとちょっとネタバレになっちゃうんですけど、うん、あの映画の方々は多分、ね、映画好きの人は絶対好きな一本だと思います、この映画犯罪者っていうか、うん、あの主人公は映画マニアなんですよ、あ、いいじゃないですか、映画のトリックでアリバイを作るんですよ、まあそれだけでもね、そうですね、それだけでも多分楽しむところはやっぱりいっぱいあるので、うん、あの中国でもあの年間ベスト10 の、 あの興行収入200億を超えてますし、すごいね、さっき少年の君に近いぐらい興行収入入ってるので、うん、もうお時間がある方はぜひご覧になってください、充実してますね、はい、すごいね、すごいです、いろんな今週は、はい、すごいですね、うん、はい、まあじゃあこんな感じで大丈夫ですか、こんな感じで、はい、はい、では今回は以上ということで、はい、皆様今週も良きシネマライフをお送りください、また来週どうもありがとうございました。はい。